ライはトゥルン、あなたは信じる、千葉太郎のアンバサダーのトヨです。大丈夫ですか？大丈夫ですよ、はい、皆さん今日は呪いの CM シリーズです。唐突にそんなタイトル言われても困るんですけど、いやもうこれ第1弾第2弾とやりまして、うん、大変反響いただきましてありがとうございます、はい、まあ、実際呪い会待ってました。 CM ってたまにゾッとするものが流れることありますよね。ぜひ待ってやってほしいですだとか、怖い系呪い系はどんどん見たいですとか、この回めっちゃ待ってましたという方がたくさんいらっしゃって、まあ、実際第1回目の呪われた CM 桃の天然水に出演したタレントたちのその方がヤバすぎる22万回再生、そして第2回目閲覧注意、実際に放送されてしまった心霊呪いの CM は13万回再生と大変人気のシリーズになっております。今回も10万回超え再生、皆様よろしくお願いします。こんな呪いに関することをハツラツという人なかなかおれへんよ、まあ、ということでですね、まあ、1個目の CM は失恋者に襲いかかる不幸 CM。 これも CM なんだ。そう、これまあ出てしまったらね、失恋者に不幸が襲いかかってしまうという、まあ、いわゆる桃の天然水系の CM なんですよね。出演者がなんか事故にあったとかそういうこと？そうなんですよ、まあ、桃の天然水の時もほんまにこれエビル天然水バレにヤバいなっていうようなたくさんのことを紹介しましたけども、はい、今回紹介する CM はなんと日本自動車メーカー、スズキ。え、あの K で有名な。スズキの初売りで有名なあの CM です。ももクロ出てるやつやん、ね。そうなんです。まあ、さらに、これちょっと怖いんですけど、この CM がやっている期間に、大体不幸なことが起きる確率が高いって言われてるんですよね。ほんまに？え、イメージないけど。まず一つ目は、2014年。この頃からちょっと言われ出したんですよね。比較的最近か。はい。うん、俳優、菅原文太さん。おぉ赤犬。まあ、ちょっと残念ながら、この CM 放映中の2014年に、癌でお亡くなりになってしまったんですよね。文太さんがお亡くなりでもう7年経つんだ。そうなんです。まあこれぐらいだったらまああるかなってことなんですけど。いや全然ね。まあ、続いては2016年、うん、ベッキーさんが CM に出られたんですよね。これ2016年ベッキーというと、はい、まあ、やはりゲス不倫ということでかなり話題になってしまった、はい、宣伝スプリングの川谷絵音くんと、うん、まあ、ちょっとやらかしてしまったやつなんですけども、うんうん、これで活動休止を追い込まれて、まあ、ベッキーというとねもうハーサとかにも出られてすごいクリーンなイメージのタレントさんなんですけど、両方好きなのよね。俺ゲスも好きやし、うん、ベッキーも好きやし、まあ、ゲスの極みに行ってしまったなっていう感じの、乙女はお前だったのかベッキーみたいな感じなんですけど、全然うまいこと言えてへんからな。カットで使うね使うね使うね。ごめんなさい、僕ベッキーすごいあのスタッフィーの歌とかねあの辺がすごい好きなわけなんですけども、急な補足が入るやん、はいはい、で続いて2018年、これまたももクロがやってたんですよ。あ、そうそう、だからハスラーの CM がやってるよ。そう、この2018年、実はねこれ1月にあのももクロが CM に出たんですけども、うん、じゃその時何があったかっていうと、え、なんかあった？アーリー辞めんねんな。あ、緑？そう、緑担当が辞めてしまって、うん、で、まあ、これまあいろんな噂があったんですよ、この辞めたのに、うん、そのグループの中でいじめがあったんじゃないかと、まあ、これも否定されてるし、うん、その婚約者である精神科医ね、結構25歳差とかすごい離れとったから、この人に洗脳されてしまったんじゃないかとか、まあ、これも否定されてるんやけども、まあ、そういったいろんな噂とかが出てしまった、とんでもないことになったんですよね。知ってんすよ、これ、真相。カメラ止まったちって言いますわ。これ真相あるん？ちょっと今、軽く。いや、もう絶対嫌なんですよ。ピー。いや、絶対嫌なんですよ。続いて、2018年、大杉蓮さん。あ、もうまさにね、僕が好きなシン・ゴジラもね、そうなんです、出てはったし。残念ながら、急性心不全で CM 放映中にお亡くなりになって。放映中ってすごいよね。この2018年、すごいね、鈴木のラッシュやったんやけども。え、まだあんの？山口達也さん。あ、TOKIO？ 山口メンバーですね、通称。まあ、ちょっと強制わいせつみたいなことがあって、まあ、ちょっとグループ脱退みたいな。うん、で、まあ、なんだかんだで芸能界引退まで行ったよみたいなことがあって、うん、まあ、こういったことから、まあ、鈴木は呪いの CM なんじゃないかっていうことが。まあ、現 TOKIO もね、今ね、自分たちで会社作ってなんかやってはるけど、そうか、その頃やったっけ。そうですね、うんうん、まあ、ちょっとこれは今日本海ではかなり話題になってるそうです。日本海鈴木だからね。え、鈴木って川魚？いや、それは知らんけど、鈴木がある静岡県はね太平洋側なんで、それもなんか逆やし、何を言ってはんのかなって。続いてはクリネックスティッシュの呪い。え、何それ。まあ、僕はティッシュは話せれば派なんですけど。あ、そのクリネックスか。はい、うんうん、この生活必需品のティッシュの代表銘柄クリネックスティッシュ、うん、実はこのクリネックスティッシュ1980年半ばに恐ろしすぎる CM が放送されたのは皆さん覚えていますでしょうか。恐ろしすぎる。これね、もう僕たちも生まれてないんですけども、この CM がですね、クリネックスティッシュ赤鬼編。やはり日本人この赤鬼ということにはかなり魂が惹かれますが、まあ赤鬼が泣いたなのでね、日本人の遺伝子レベルでこの赤鬼が刷り込まれているわけなのですが、いや、めちゃくちゃ赤鬼言うけど、そんな刷り込まれてることある？あります。この赤鬼の CM の内容はどういったものかと言いますと、はい、登場人物は赤鬼の子供と白い服を着た女性、赤鬼が
ティッシュを1枚放り投げます。全然画面映ってない、隅の方にしか映ってない。放り投げます、はい、そのティッシュが女性の首に当たります、うん、笑っている女性に対し赤鬼は無表情。最後に黒い画面にクリネックスのロゴマーク、うん、男性の欲よるない声でクリネックスティッシュでーすというような締めくくりでこの CM が終わります。はあ、まあ、ちょっと不気味さはあるんですけども、別にまずいことなくない。そうなんですよ。ただその後にこんな噂が流れ出したんですよ、うん、赤鬼の子役が死亡。え、この CM の主役の一人である赤鬼を演じた子役なんですけど、彼は CM 放送を前にして原因不明の高熱でお亡くなりになったとかっていう噂があるんですよね、うん、で CM 制作スタッフが死亡、うん、出演者だけではなくクリネックスの CM に従事してカメラマンがサウナで謎の事故死をしてしまった。サウナで事故死ってことが言われてますね。その他スタッフも次々と不幸な事故に遭い亡くなってしまったと噂され、呪いの CM と話題になっております、うん、で呪いの青鬼バージョン、やはり赤鬼がいたら青鬼もいるんですね、青鬼バージョンが存在したということも言われているんですけど、これ噂、これ噂、これはですね、本来赤鬼であるはずの子供が青鬼に見えてしまった場合、視聴者にも不幸が訪れる。あ、でもさっき画面チラッと見せてもらったけど、あれは赤に見えましたよ、ちゃんと。そう、でもこれが青に見えた人がいるということが言われてるんですよね。他には BGM の声が通常は若い女性の声なのですが、老婆のようなダミー声に聞こえるようなバージョンに聞こえた人もいるとかいないとか、まあ、その結果呪いの青鬼バージョンが存在するのではという都市伝説がささやかれるんだ。はいはいはい、はい、そして呪いの噂の元凶は BGM、 この BGM はですね、なんと黒みさ、黒魔術の儀式のようなものの歌であるそうで、一人ずつ呪い葬るための歌なんだそうなんですね。ティッシュの CM だよね。そうなんです。え、この白さとは違い黒い噂がある CM なんですね。だから何もうまいこと言えてへんだよ別に。続いて怖すぎて放送禁止となったゲーム CM。 かつてもサイレンというね怖いゲームを紹介しましたけども、これほんまリアル世代ですよこれ。そう、めちゃくちゃ怖かったもんほんまに。これはですね、ちょっと CM 一緒に見ながらちょっと話しましょうか。もういいよ俺もう見たから昔。これサイレンじゃないのね、今度新しいやつだから。なんでも一緒に見なきゃいけないの、はい、エアポッツどこ行って、なんでクリバナイセンスのエアポッツ買ったのに。なんでだ。2人ともエアポッツ持ってるけどね。じゃあこちらになります。はい、なんか嫌だなあれ。スクエアニックス、そう、え、なよ、え、うわ、うわ、うわ、ちょ、怖っ。最後なんかエヴァンゲリオンみたいな展開なんですけど、そう、怖っ。かなりね、まあ、不気味というか。これ何の CM ですか。これニーアオートマターというゲームなんですけども、これ多分全然 YouTube 載ってると思うんで見てみたらいいと思います、はい。まあ、これ2017年発売の PS4 ゲームなんですが、うんうん、このゲームですね、 CM 内にゲームに登場するアンドロイドに見た西洋風の人形、まあ、ドールですよね。なんかまだ流れてんねこれ。それはいいのよ別に。え、怖っ、何これ。CM にはゲームに登場するアンドロイドに見立てた西洋風の人形ドールですね、うん、がバラバラにされ廃棄されるといったような感じの CM になってるわけなんですが、めちゃくちゃ怖いでほんま。そう、まあ、実はこれテレビ CM で流れたのは規制版だったんですよね、うん、え、これで規制してんの。今僕たちが見たのがこれ無規制版なんですよ。あ、そりゃそうでしょ、めっちゃ怖いもんな。そう、実際人形がやだ痛い助けてと悲痛な声とともにドリルやプレスキルによって潰される様はかなりトラウマ級なので、うん、流せるもんじゃないですよね地上波に。確かにね、まあ、ただやはりまあ人気のね、まあ、スクエリなんで、まあ、期待して CM を見た人が、まあ、続々とトラウマになったと言われる、うん、まあ、この CM になっておりますね。なるほど。ちょっとね、これラストになるんですが、これラストは存在しない CM、まあ、このニーアオートマターとかはしっかり存在した CM だったんですけど、そうね、ちゃんと映像として残ってんじゃん。そうなんですよ。ただやっぱこの CM、まあ、さっきの赤鬼の話もそうですが、実際には存在していない青鬼版を見たとか、おばあちゃんの声に聞こえるとか、女性の声がね、はいはい、とか、ニーアオートマターでも人形たちが違う声を発してるように聞こえるとか、うん、悲痛の断末魔が聞こえるとか、まあ、そういった話があったりなかったりするわけじゃないですか、はいはい、そんな中で集団幻覚のようにたくさんの人が見た CM があるんですよね。嘘だ。それがこの CM、うん、人型。え、何これ気持ち悪い、もうこの時点で怖いわ。まあこちらですね、かなり不気味な CM に。え、これも見れるの。これ見れます。え、 YouTube で出てくるんですが、うん、これ人型 CM をみんなが見たんであろうという CM を再現したんですよね。これ再現 V? 再現 V です、うん、え、怖っ、何これ。かなり怖いですね。これ一生続くの。これ、そう、これが一生続くんですよね。ティトンティトンって言って、で、これコメントとかを読むと、うん、右側が女の子に見えるだとか、あ、見える、左側が男の子に見えるとか、あ、見える見える、で、終わるんですよ。ほんま怖い。かなり不気味な CM になってるんですよね、うんうん、まあ、黒い背景、まあ、見切るような場所で、うんうん、カンカンという音が鳴り響く、どこか耳に残るような CM なんですけど、これ最後にナレーションが、またなんか流れてるの。湯川専務、湯川専務ちゃん、いる、別に
拾わなくて。湯川さん流れてるよ。この2つの白い人型が交互に点滅する CM なんですが、これなんと最後に地球上では2秒に1人が命を落としていますといったようなナレーションが入るとか入らないとか。怖っ、何これ。ちょっと AC の CM ね、ちょっと一部不気味なものがあったりしてたやん。そうなんですよ。それにちょっと近いものを感じた今。そう、2000年頃に放映されたと言われるこの CM なんですが、目撃情報は本当に多数、うん、ネット上でも見たという声は溢れているんですが、えめっちゃ見てるやん、みんな。どこの会社が制作した CM かは一切の謎。実際にいろんな CM が残ってるのですが、この CM に関しては映像が残っていません。へ、なので先ほどのように証言をもとに作られた V が残っているだけなんですよね。で続いての CM なんですけど、こんな CM が結構あるんですよね、うんうん、ジョールリン。ちょっと この時点で怖い。かなり怖い、めちゃくちゃ怖いこれ。しかもさっきの人型はどこが作った、うん、何のための CM かわからなかったんですが、はいはい、実はこのジョールリはどこが作ったか分かってます。え、それが東京都が制作したと言われる悪徳商法への注意を呼びかける CM。 あ、もう都が作ってんの。いや怖っ、めっちゃこれインパクトあるでしょ。え、まあ、ただこれも存在していない CM になるんですよね。嘘だ、なにこれ。え、この時点で怖い。なになにこれ、なにこれ、怖っ、なに、怖っ、怖っ、怖いんですね。めっちゃ怖いわ。そう、もうほんとブルーバックでテレビノイズが入るような感じから始まって、だからデジタル放送前だと思われるんですけど、で可愛いね女の子と思われる人形が出てきて、その子がいきなり、まあ、般若になるっていう感じなんですけども、うん、もうキャッチセールス悪徳商法を呼びかける、うん、まあ、やっぱりね新宿とかでも未だに流れてますけど、うん、このキャッチセールスに騙されてはいけませんみたいな、そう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 ね、それのテレビで、まあ、流したような CM なんですよね、うん、で最後にキャッチセールスには絶対についていかないようにしましょうというようなテロップが入ってくるわけなんですけども、なるほどね、まあ、これもなんか不気味というか、うん、まあ、これ80年代後期から90年代初期に目撃されたということで、そう、これかなりいろんな人が見たって言ってるんですけど、まあ、多分東京でしか流れてないと思うんですが、なるほどね、残ってないんですよね。で最後の CM なんですが、これがシンクロテ。これどういうことかと言いますと、湖のようなところから人の手首が出ている、くちばしのような形でその手が横を向いたまま移動するというような CM なんですが、この多分静止画だけ見たらね、エッシーみたいな。そうです、まあこれも、うん、まあ、見たらわかるんですが、何こういう風に普通に手がなんか動いとるわみたいな、うんうん、これ実写で実際は動いてたと言われるんですけど、これがイメージというか再現 V よね。もう本当にちょっと何これ、何これ、いや怖い。一応何これ、え、未確認生命体のなんか不思議点って何これ、なんか言われてますね。何これ怖っ、音も怖いよな。そうなんですよね。これ再現はなんか下見たらイラスト屋さんで作ったって書いてあるから多分最悪やと思うけど、うんうん、これがほんまにこの画質でやってたらほんまに怖いで、めちゃくちゃ怖いんですよね、うん、だこれもだから消息は分かんないね、その後ね。分かんないですよ。まあなんかね、うん、一説にはその伊藤家の食卓の間でやってたんじゃないかとか。また流れてるよこれ、俺らの動画や、こうやっちゃ流れてるやん。で CM の最後で、まあ、その手がクルッてこういって、かなり不気味な CM ですよね。まあ、インパクトあるから CM として成功してるんやけど、ちょっと公共の電波でこれ子供見たらトラウマになるよ。そうなんですよね、うん、ただまあそこでは、まあ、CM 制作会社とか制作意図とかも謎なものだったので、まあ一体これはなぜ作られた CM かっていうのも分かってないんですよね、うん、なるほどね。ただ分かってるのは人型、ジョールリーで、このシンクロテ、うん、この3つとも多くの人が見たことがあるということを証言してるんですよ、ね、じゃあ間違いないんじゃないの。まあこれ僕が思うに違う世界線から多くの人が飛んできてるのではないかと思うんですよね。どういうこと。まあ、実際僕もキットカットの中にハイフンがない世界から生まれているので、うん、まあ、これ俗にマンデラ効果って言うんですけど、これはマンデラエフェクトが集団でかかってるのではないのかなっていうことが言われますね。なるほどな。ということで本日の回はどうだったでしょうか。呪いの CM 集というだけあって全部怖かったな。そうなんですよ、ね、いやなんかもうやっぱ怖いの苦手なんだよ俺。そう、これでもすげえ今脳裏に焼き付いてるもん今映像。そう、特にねもう存在しない CM と言われるのやつのも、うん、やっぱりね人の思いとか記憶からこういった呪いのような CM が生まれることってのがあるので。そう、しかもそこでテレビでねふと流れるやん多分ね。そうですね、怖いって。怖いですね、ほんと。ということで本日の鳥肌スコアは061、はい、呪いですね。どこか本日の鳥肌ポイントは YouTube ってそういえばピンクな CM が突然流れますけど怖い CM ってあんま流れないですね。確かにね。なんか一時流れたね、あの阿部亮さんでしたっけ、テポトンが発射みたいなやつ、うん、あれ怖かったよね。俺聞かへんな最近の。うん、やめたんちゃう。やめたのかな。それでは See you Bye。
のびでもね優しく温厚な性格、そして映画でもすごい勇敢なところがあるんですけど、意外とクズ発言してます。映画しかドラえもん見てないっていう人もいたりするから、綺麗なイメージでねいじめられてかわいそうっていう人もいるかもしれないけど、結構いじめ側かもしれない本側で、丸焦げになった犬をね横目に、僕に逆らう者はみんなこうなるのだ、やば、怖くない、指を火傷してしずかちゃんを治療したのび太は今度はもっと重い病気になってよ、さらに最高発言が続くという、なんでやれ。それを知ったのび太はドラえもんに対して、じゃあ例えば君を壊してもって、クソが最高なんだよな、悪魔やろ。だんだん予定しちゃって、それでもやっぱりしちゃって、アンチ行こう。